なり暑さです。今日やばいね。やばい。早見崎の方に今日は逃げていきます、うん、日本で一番北だから涼しい。涼しいよね。そう。あ、もうまた外出ないといけないの。誰だよ、スタンプラリー押すって言ったの。時計、時計。早く来るぜ。お疲れ、運転。ありがとう。もう半分行ったじゃない、半分。本当だ。大きい声では言えないんですけど、僕たち昨日お風呂入ってないんです。なので、お風呂入りたい。めっちゃお風呂入りたい、今。このホっていう雑誌がね、北海道のあのコンビニとかにね売ってあるんだけど、これね、これがあれば無料で温泉入れるんですよ、うん、なんかこういうのが塗ってて、うん、まだ1個しか使ってないんだけど、まあ1人分だけど、うん、今回はこのホテルニューサイリンってやつとグリーンパークホテルだ。そう、ついにこれ使えるね。ついにだよね。じゃあこれ賞味期限いつかしてる。8月末とか。8月24日です。明日やん。マジギリギリよ。今日しか使えないやん。でも元取れたよね。今日2個使ったら500円、500円だから1000円、うん、でこれも500円だから、これ500円だったもんね。そう、1000円、うん、元取れた、うん、僕たちは日本一周する。ふふー、綺麗。これさ、嫌なこと思いついたんだけどさ、うん、これ最北端まで行くやん、うん、帰んなきゃいけないんだよね。っていうことはさ、うん、同じ距離走るってことね。一回さや岬でゆっくりしよう。そうやな。体を癒してエネルギーチャージしてから、うんうん、いや、一回さや岬の寒さを体感したいんだよ、じゃん。いや、マジどんくらい寒いんだろう。ねえ、なんかね、今日明日、明後日過ぎたら結構寒くなるみたいだけど、今日明日はね、暑いんだよね。いや、でもさや岬はさすがに涼しいって。そうだよね。だって日本の一番北だぜ。信じていいかな。いや、信じようよ。そうや、みさきよ。日の街、夏の街、眠らない街、ずつぶらぶらどうしたんだ。明日はどうしようって相談。セットリストはそのままで、高速道路眠くない海水に乗って運転再開。次の街まで少し、僕らは今日も車の中です。 Goodbye New Life。 僕らの夢や足は止まらないのだ。 Goodbye All Life。 僕らの幸せは僕らだけのもの。これテーマソング。これ著作権譲ってほしい。流したい。歌うんじゃなくて。いい歌やな。今日も車の中ですよ。今日も今日撮って。めっちゃいる。え、怖いぐらいいる。みんなカラスや。何？集会？学校？じゃあ。うん？電話来た。交代する？じゃあマリオカートの気分で運転できると思うで。あともうちょっとだ。頑張って。船みたいな形してる。着きましたー。お疲れ様。どうかな？結構北に来たんじゃない？あ、ほらほらほら。結構来たよ。お、本当だ。ここスタートで。もうすぐあれじゃん。3分の2ぐらい来た。ハロフツじゃん。今何度ぐらい？ドラえもんの気温。でね、32度です。え、今が一番暑い時間か。そういうこと。カバメパネル外にある、どうしよう。うわー、これやるか悩むな。外はさすがに恥ずかしい。かっこいい。やばい、恥ずかしい、どうしよう。悩まないよね。悩まれてないよね。すいません。あの、動画撮ってるんですけど、顔だ、はめ顔のやつだけ撮ってもらえます。大丈夫です。すいません。ありがとうございます。撮れた。よかった。双子や。めっちゃ面白い。笑っ
止まんない。怖いすぎるでしょ。のびーなの。あれ、うち猫2匹も飼ってたっけ。ずっと一緒に寝てたんだ。あ、そうなの。体力 100% まで回復した。早っ。スタンプをしてる間に回復しとったん。あー、癒される。やばいね、この光景。かわいいね。ジョン君が爆睡。やめてよ。爆睡しているので。やめてよ、ワンワン聞こえた。置いときじゃないとね、詰め切れない。ごめん。起きるかな。セーフ。セーフでした。なんもないよ。うん、寝てていいんだよ。ね、皆さん、猫ちゃん飼ってる方はぜひ試してみてください。寝るときに爪切ればワンちゃんバレないから。うん、上手にできましたね。寝ないですね。とりあえずいいや。ありがとうございました。ありがとうございました。覚えとかない。次、左手ね。左手、うん、行こうぜ、じゃあ、そろそろ行こうか。うん。でご飯置いてないっしょ。ご飯の時間よ。うん、ジョン君、ジョン君が食べ終わったら行く。これ健康回復村らしい。アフタージェイグリーンパークホテル行ってきていいよ。温泉いいの。うん、ちゃんちゃんは次の無料温泉にするわ。よし、じゃあお言葉に甘えて。ありがとね、運転。これをついに使う時が来ました。めっちゃしっかりしたホテルやん。お願いします。はい、ありがとうございます。本当は480円。ただいま。おかえり。整った。整った。これ無料で入れるのやばいわ。最高だった。よし、次はちゃんちゃんの番や。お先にありがとう。え、ここじゃない。すごいとこにあるな。へぇ、いや、ちゃんちゃんの番です。うん、いってらっしゃい。なんかこっちもすごそうだね。ただいまだ。最高だった。最高だった。うん。うん。ただいまじゃん。チャンネル登録してね。デリー。すっきりさっぱりしました。ちゃんちゃん、悲しい。全身黄色になっちゃった。おー、ちょっと夕日が綺麗になってきた。ね、空の色がね、いい感じにグラデーションになってきた。ちょっとね、うん、ガソリンがやばいです。ねえ、待って。昨日入れたんじゃなかったっけ。いや、ほんとそうよ。まあ、しょうがない。今ね、何軒分ぐらい ?3 軒分ぐらいいたよね。しょうがない。なんか、だんだん減ってきてさ、命削られてる感じする。HP がどんどん減っていく。え、宗谷岬ってあったの ?27km、1時間25分。え、あと1時間15分。うん。え、マジ?うん。めっちゃ嬉しそう。あと1時間15分。もうちょいやん。めっちゃ嬉しそう。ありがとね、運転。いいよ。嬉しそう。はい、来たー。すごっ。綺麗。これ最北端の夕日だぞ。じゃん、着いた着いた。でかい。めっちゃ笑われてるんだけど。マスタード。キュンキュン。三沢河川に入りましたよ。綺麗。綺麗やな。綺麗やな。いや、夕日とこのダブルは綺麗やな。え？待って。
超しおるんだけど。え、野生じゃないよね。面白いぐらいいるじゃん。あ、ジョン君、待って、ジョン君、ジョン君が気づいた。おい、ジョン君、行っちゃダメだよ。ダメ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 、ジョン君、同じ色だからって興奮しちゃダメ。えー、すごいね。いっぱいいたね、ジョン君。いっぱいいたね。もういないよ、ジョン君。あれ、なんか横断してたんだよ。え、違う、見て見て見て、奥見て。え、あれみんな鹿？あ、鹿だ。待って、え、ほらほらほら、え、待って、横断してるやん。え、待って、いっぱいいるよ。え、え、待って待って待って、怖いぐらいいるんだけど。え、待って。あ、はい、ジョン君、ジョン君、すごい。え、あの群れやばくない？100匹以上いたぞ。着きました。もう夜やね。エゾシカ線走ったらもう夜になった。エゾヌカ線。勝手に名前変えるんだ。あれはエゾシカ線だよ。これが平均年収日本一高い村なんだ。すごいな。どう違い。確かに整ってるよね。道の駅だって温泉さ、すごい。確かに。ホテルついてさ、温泉もついてさ。確かに。なんか広いよね。あった？おー。すごい。すごい、歌ってんやん。よし。もうちょっとだ。もうちょっとや。ありがとね。うん。もうすぐだね。いや、マジで、ガソリンがやばすぎる。やばいね。今ね、7時56分なんだけど、宗谷岬に証明書がもらえるね、ガソリンスタンドがあって、うん、ガソリンがマジでかなり減っちゃって、サル室で入れられんかったから、宗谷岬のガソリンスタンドが8時閉店なんだけど、もうそこで入れるしかないと。到着予定がなんと7時59分。あ、しか。いや、1分前だけど、入れられたら稚内まで行けんだけど。もうさ、夜ご飯も買いに行けてないんだよ。そう。いやー、頼む。夫婦も頑張ってほしい。やってたらマジ神だな。これだ。38。ええ、じゃあ特に閉店してるっていう見た目してるくない？どういうこと？8時って言ったじゃん。着いたぜ。一瞬だったぜ、ガソリンスタンドから。じゃあ着いたぞ。うわー、あの光ってる、なんか神秘的やな。え、待って、じゃあ着いたぞ。え、しかもあそこ白い道スタート地点やん。あ、こっから白道ある。来たー。あたりー。じゃあ着いたー。ありがとう。やったー。疲れた？もう腰がパキパキ。やっと着いたよ。来ましたよー。ジョン君、着いたぞ。よし、どうだろう、外涼しいかな。いやー、宗谷岬だから涼しいはず。よし。うわー、怖。せーので降りてみようか。どう？って感じや。ぬるいな。なんか暑くも涼しくもないな。反応に困る。で、神秘的じゃない？めっちゃ。本当やな。明日見ようか。うん。検証結果は？日本最北端逃げても。ぬるかった。ぬるかった。ジョン君お疲れ様。長旅疲れたね。お疲れ様、ジョン君。はい、どうぞ。あれ、自分の書類。かわいいね。おはようございます。レギュラー満タンでお願いします。日本最北端共有証明書、給油証明書と、なんか、ちょっとよくわかんない海外なの。来ましたー、最北端。やったー、ありがとう、運転。着いたー。いやー、この達成感はやばいぞ。
今この瞬間日本の一番北にいるのはあなたです。ありがとうございます。ありがとうございました。ゲットしたぞ。来ました、日本本堂四極端のうち最北端ギット。では恒例の日本本堂四極端最北端出発訪問到達証明書。本日開催中の日本地方本堂の全国から今後の作品に出発。おめでとうございます。ありがとうございます。カチー、残り2枚。ということでね、あと2枚、皆さんぜひ最後まで見守ってくれたら嬉しいです。今回は稚内宗谷岬までかなり長旅でしたが、ジロップが頑張ってくれました。ありがとうございます。まあ、長旅楽しんでいただけましたでしょうか。はい。まあ、ここからも北海道まだあともうちょっとかな。うん。ぜひまた本州編も楽しみに待っててください。はい、チャンネル登録、いいね、コメント、今回も忘れずに。お願いします。お願いします。では、はい、また次回。バイバーイ。